皆さんこんばんは。かなこイズムとクレマとマリモです。犬を飼い始めて早、3ヶ月が経ち、この子たちも5ヶ月になりました。イエイ。クレマちゃんが 1.6 キロ、マリモちゃん 1.5 キロのなんだかティーカッププードルサイズでございます。さてですね、なんて喋るかな。犬を飼い始め、意外に東京には犬と一緒に遊びに行けるレジャー施設がたくさんあり、その中で今日は一番気になっていた犬の温泉というものに行ってきました。犬の温泉ってどんな感じなんだろうね。実はお台場の大江戸温泉の中に綱吉の湯というのがあります。でその綱吉の湯にクレマリモと一緒に行ってきたのでご覧ください。どうぞ。マリモ